だから何度も忘れなって言ってるのに。このままじゃマミはまたリンと共通点のある人を探してはリンを当てはめようとするよ。そんな生き方リンが望んでると思う？もしもし聞いてる？ほらすごいだろ。お姉ちゃんは分かってない。忘れ方が分からないのにどう忘れろっていうの。ひったくり、ひったくりよ。誰か捕まえて。マミ避けてろ、俺が。マミ。このガキ離せ。お前無茶すんなよ。平気だもん、あんなやつ全然怖くないもん。バーカ、平気なふりしたってバレバレ。手出してみ。ふんだ。ほらな、震えてる。俺にはお見通しだ。あの人は汗臭かった。お前さ、ああいう時は足引っ掛けて転ばすんだよ。せめて答えを知りたい。リンはもうこの世にいないの？川で遊んでて流された？森で迷子になった？それとも誰かに誘拐されて別の子として育てられてる？お願い、誰か教えて。じゃなきゃあんな特別な男の子忘れられるわけないじゃん。もうそんなことないですよ、いつもお上手ですね。え、では来週お店に伺いますのでよろしくお願いします。失礼します。ピッ。木村さん今日も元気ね。ピはやめろって。木村って悩みとかないわけ？マミさん、あれって午前の外回りで持ってくはずのやつじゃないっすか？南店から問い合わせ入ってますよ。忘れてた。はい、申し訳ありません、すぐ持っていきます。本当に申し訳ございませんでした。いえいえ、気にしないでください。嵐の日から一週間経った。あれから夜は毎日一人反省会。最低。あの人をリンに見立てて迫ったりして、仕事もミスばかりだし。幼馴染の子がいて、その子のことが特別なんです。あの言い方、幼馴染の子と恋人同士なのかな。なおさら最低だ。ちゃんと謝らなきゃ。お、みっけ。でもな、でもな、声かけられることすら迷惑に思うんじゃ。してないよ、痴漢なんて。嘘つけハゲ、証拠取ったんだから見ろよ、この子の足触ってる手。腕時計があんたと同じだろ。痴漢、うわ。しらばっくれんなよ。言っちゃう。迷惑だとしても謝りたい。一言伝えるだけなら。あー、でもやっぱ勇気が。いや、逃げるな私。でもやっぱり。あ、逃げた。え、待て、痴漢。あ、私のことじゃなかった。止まれ。ん？お姉さん、お兄さん。イエーイ、ナイス。どうしよう、嫌な顔されたらどうしよう。木村さんって見かけによらず勇ましいですね。普通にしてくれた、普通にしてくれた。なんか泣きそう。塩野さん、この前は
この前言いかけたことって何ですか？ほら、停電前に。謝るはずが。だって、謝ったら会話が終わってしまう気がして。この人が凛じゃないことは分かってるけど、もう少し話してみたい。なんだっけ。多分あれだ。今突然言うような話じゃないんですが、実は俺12歳までの記憶をなくしてるんです。この人は凛じゃないよね。お二人さん、場所変えれば？